ライドをいただき、エベレストその底力を見せるか、田中慎一郎。3対3と分かれました代表レース1から1番、2番、3番、4番、5番、6番です。スタートしました。1コースから4コース番がほぼ揃ったスタート。選ばれし52名がそのチャンスを栄光へと変える競艇オールスター SD 第31回笹川賞、いよいよ第12レース優勝戦の開始です。3対3枠番通りのスタイル第12レースの優勝戦、内から1番、2番、3番、4番、5番、6番です。スタートしました。5コースからトップスタートを決めたのは5号艇の浜根健太。1番手にとって5号艇浜根が締めるも、センターからは3号艇の井戸吉川元宏。しかし1号艇が先に回る定石で、内側を運ぶ2号艇、6号艇、4号艇が旋回。バック直線構成入って先頭はインから押し切った、残した定石和則。1号艇、2番手からは2号艇の今村、3番手に6号艇の瓜生が追走。4番手以降3号艇、5号艇、4号艇となって1周にワープの旋回。スタートは正常。先頭1号艇の定石早くも独走か。2番手の次2号艇、6号艇もインコースわずかに2秒、2号艇の今村優太。3番手に6号艇が続きます。瓜生正義、上位台形は1番、2番、6番です。4番手に3号艇の吉川、5番手からは5号艇の浜田屋、最後方には4号艇が続いて山崎智也。中継数は2周目の攻防です。2周1番の旋回からバック直線コース、先頭は1号艇の城崎和則、そして2番手からは2号艇が続いて今村幸太。3番手少し水が空きました。6号艇の瓜生正義、上位台形は1番、2番、6番、1、2、6の台形。4番手からは3号艇の吉川が追走。5番手には4号艇が続いて山崎智也、最後方に5号艇の浜田屋健吾が続いております。
先頭は完全に独走態勢か。1号艇の城崎和則、そして2番手追走2号艇の今村、3番手4号艇の瓜生、上位3艇がっちり固まったか。1番固まる6番となって今3周第3ワークの旋回からバックの直線コースへと向かいます。ただひたすらに勝つことに情熱を傾けます。一本気の熱い魂に見ている者は胸を打たれ、そして昇竜の道が開きます。上復活待ちに待ちました6年ぶり3回目の SC 編制覇、門倉市のイン速攻1号艇城崎、ラストマークの旋回からホームステッチへ帰って2番手に2号艇の今村、3番手に6号艇の瓜生、上位3艇1番2番6番第31回笹川賞、先頭1番城崎優勝のゴール。絶対1回取りたかったんで嬉しいです。レースのことを伺わせていただきます、はい、SKS はやはり切っていかれたんですか。いや本番は使いました。あ本当に油断させておいて。あなるほど、切るぞと油断させておいて、はい、頭脳戦だったわけですね。どこで勝ったという印象ありました。そうですね、1コーナー回ってる時にああいい感じで回れてたんで多分刺されてないだろうなと思って、まあ、2コーナー回った後にもうちょっと離れたんでやっと思いました、はい、今節本当に大減量されました。かなり前肩から気合が入ってたと思います。そうですね、もう前肩からエンジン飛んでたんでこれは勝てるぞと、まあ、体絞ったんですけど、はい、現実になって本当嬉しいです、はい、しかしその減量かなり体に無理があったと思います。そうですね、もう手足つってます。今でもかなりきついですか。あ、もうきついです、はい、よくやった。やはり自分自身にここは自分を褒めてあげなきゃいけないんじゃないですか。そうですね、まずこの間ね僕の先輩の小西さんが亡くなられたんで、はい、ぜひ一回はもう一回優勝せえ言われとったから、はい、もう実現できて嬉しいです。まあそれと今走ってるプロペラ作ってくれた佐久間さん先輩ですけど、はい、もうとても感謝しています。どうもありがとうございました。小西選手多分天国でこのお礼の言葉を聞いてるでしょうね。はい、そうですね、はい、はい、もう言うことないですね、はい、嬉しいです。今一番何がしたいですか。ビール飲みたいです